そうですね、出だしはちょっとあんまりこう、まあ、良くなかったというか、相手選手もすごいいいプレーしてきたんですけど、まあ、そこでちょっと落ち着いて、まあ、しっかりラリーしてと思って、まあ、そこからちょっとずつこう、なんですかね、こう合わせていけたので、はい、良かったかなと思います。まっすぐ打ってくる感じだったので、ちょっとこう距離取ってしっかりラリー、まあ、自分の時間を持てるようにと思って、はい、少しポジションを下げました。自分のやることは変わらずなので、まあ、しっかり相手とやり合って、こう1ポイント1ポイント、まあ、同じことばっかり言ってますけど、1ポイント1ポイントガッツしっかり出して、はい、頑張っていきたいと思います。調子は上がってきてる感じですか？そういうことにしておきましょう。わかりました。頑張ってください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。試合振り返ってそうですね、今日はもう最初から最後まで自分のいいところが出せず、相手のいいプレーに押された感じだったので、まあもう相手がもう良かったかなって感じで、自分の良さを出し切れなかったのはちょっと悔しいですけれども、まあ、次に切り替えて頑張りたいと思っています。自分の良さはパワフルなテニスなんですけども、それを出す前にその相手のいいショットに押されて、それで自分が先にミスした形でポイントを落とすことが本当にほとんど大半だったので、そんな自分の良さのパワフルなテニスは多分そんなにというかほとんどできなかったなという感じですね。そうですね、あと今年多分自分は5大会ぐらい出る予定なので、その5大会の中でちょっと来年の全豪の予選にかかれる、どのくらいだろう、200前半ぐらいを目指しているので、その5大会でいい結果が出せるように頑張りたいと思います。ありがとうございました。まあ結構自分のやるべきことはシンプルにいつも変わらず、まあ、強い気持ちでプレーし続けた先に、まあ、勝ちが待ってると信じてやろうっていう感じでしたね、今日は。まあ、相手の選手は結構攻撃がすごい選手 で、それに対して絶対引くことは、引いたら負けやっていう感じで引かないように頑張ってやってました。まあ、昨年梶さんもこの大会優勝してグランドスラムに出場されてすごい活躍をされてるので、自分もこの大会に出場できたからにはしっかり優勝目指して、その後も世界で活躍できるように頑張りたいと思います。ありがとうございます。
ね。でもやっぱり最初の序盤相手にリードされたっていうのが、まあ、一番自分を苦しめたっていうかっていうのも感じていて、まあでもそれでも最後までとりあえず諦めず、もう本当に集中力上げて自分のプレーをするしかないなっていう気持ちで最後までプレーしました。相手のマッチポイントも言ってたので、まあここで本当に負けても本当に負けてもおかしくない試合だったので、ここでまあ守りに入ったり勝ちに行きたくなったりしたらダメだっていう気持ちでしっかりやろうって思いました。ここから上がっていけばいいですけど、まあとりあえず試合試合、また明日も多分タフな試合になると思うんで、とりあえず集中して頑張りたいなと思う。じゃあ明日も頑張ってください。はい、ありがとうございます。表か裏か、表、表です。嬉しい。OK、行きましょう。そうですね。やっぱり相手すごいガッツのある選手なので、自分もしっかりいいプレーしないと厳しくなるのは分かってたので、最初からギアを全開にしてやることを心がけて、まあ、いい内容でしっかり締めくくることができてよかったです。先週の大会が1年ぶりのオムニの大会になったんですけど、ちょっと1週間してようやくちょっとオムニの戦い方を取り戻してきた感じがして、今日はだいぶいいプレーができたかなと思います。もう相手で、ね、もうどんどん強くなっていきますし、まあ、自分もプレーを上げていかないとやっぱ勝ち進めないと思うので、まあ、またしっかり気持ち入れ直してまたプレー上げれるように頑張りたいと思います。わかりました、頑張ってください。ありがとうございます。I think I played quite well. There were a lot of games that went to juice and were very close. And in those moments, I played some really good tennis. Like, I was solid. I didn't make many mistakes. And I think that's what won me the match today. For the next match, just try and play my best tennis and enjoy it. Because the Japanese players, a lot of them are actually much better than their ranking. So the tennis is good. Just try and play my best and have fun. Have a good match.